皆さんこんばんは。デッドバイデイライトやっていきたいと思います。バダム幼稚園、これはなんとも初めてなところですね。おお、わりかし生存者近い位置にいますね。一人接続切れちゃったの。うわー、なんかついてる。これは厄介ですね。これ呪いのトーテムですかね。きっとあれですね、呪いのトーテムだからって多分接続切った方がいらっしゃるんでしょうかね。ですね、呪いのトーテムが果たしてどこにあるか。それを見つけないと。呪いのトーテムを見つけてからが勝負開始ですね。これはが高いけど、トーテム探さないと始まんないですからね。頑張って探していきましょう。トーテムランダム配置なんでしょうかね。カラスいたな。いましたね。さあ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 、おお、マジかー。見ないとダメですね。いやー厳しいね、これは。いやー出てないな。脱出を試みるのも無理でしょうけど、された。
トーテムどっかにないかな。なさそうだね。あー、トーテムあったけど、これ違うトーテムですね。壊しといた方がいいか。はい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 。一人助けに行かないとまずいか。近いね。近くにいるみたいです。さあ、この辺りのトーテムを倒しちゃったから、ここはどこだ。こっちから上行けるか。さてさて、いてー、また引っかかったよ。いやー、うまいですね、やっぱり。おお、また罠引っかかってる。いやー、厄介だな。これは立ち上る試みしかないね。脱出も無理か。やっぱ2回釣られてるもんね。これはあの人が倒れたら諦めるしかないですね。逃げ切れないですね。さよなら。発生の状態でグッドと同じ状態みたいな、グッドだと下がるよということですね。いや、厄介ということで、また次回お楽しみに。さよなら。